皆さんどうも、たかしむです。今回はですね、広島県中央部に位置します人口20万人弱の東広島市の中心市街地西条地区から西に移動して寺家と呼ばれるところまで歩いた様子、動画にアップしてまいります。映像の方ですが、この町の中心駅 JR 山陽本線の西条駅から南東に位置しているところに宿があったんですが、そちらで一泊してチェックアウトした後の散策スタートとなっております。いきなりですが、ユニクロ快活クラブしゃぶしゃぶ温野菜なんかがですね、ご覧のように大変細い道沿いになるんですが見えておりまして、ホットモットのお弁当屋さんなんかも映っておりますが、その先に大変大きなねマンション群だったり、あと今映像右側に映りましたのが東広島市役所となっておりまして、結構落ち着いた街中からの散策スタートになったなというふうにね、映像では思われると思うんですが、いきなり市役所と、その横のですね、駅前幹線道路県道195号線、ブールバールという道をね、横切っているというところになります。その県道を西に越えますと、ご覧のように結構高めの建物も増えてきて、まあパチンコ店だったりのね、結構規模の大きなジムとかも入ったアミューズメントの建物が目立っておりまして、その周りもね、マンションが多いという景観。そこから北側駅に近い方向きますと、カラオケ店やホテルですかね、見えておりまして、で、ちなみにね、私カラオケに行くのが好きだということで、散策の途中ではありましたが、映りました招き猫のね、カラオケ店にちょっと立ち寄ったりしまして、ユニークな外観のパン屋さんもね、カラオケに行っている間にオープンをしました。その西側にですね、今映像右側、ハローズのスーパーマーケット映っておりますけれどもありまして、ダイソーですとか、あと西松屋だったり、福屋も入っているんですね。デパートのコーナーになるかと思うんですが、スーパーにデパートがあるっていうのはなかなか特徴的ですけれども、その横にも大きめのマンションがあったりして、で、そのハローズの南側にですね、国道486号の幹線道路が東西に伸びておりまして、それを東に進んでいるところ、この辺りとなるとね、オフィスビルもあるんですが、本当にマンションの数というのがとてつもないことになっております。この東広島市ですが、広島市のベッドタウン、衛星都市としての役割を強く持つところとなっているために、そういう集合住宅というのがね、大規模で大変目立つものとなっているんですね。で、映像の方はその国道486号東に山陽ふるさと街道という名前もついているようですが、また駅前の県道195号線にぶつかって再度東に越えていくという風になります。で、この辺りココスですとか、またホテルなんかが目立っておりますけれどもね、その先カーディーラやまたマンション群が見られて、この東広島、特に西条のね、街並みというのは、まあ映像をこれまでご覧いただいてお分かりいただけたかと思うんですが、本当はあらゆるところにマンションが建っていて、あと大手チェーン店というのが至るところでね、まとまるようにしてというよりはあちらこちらで見られるという、なかなか特殊な景観をしていて、こちらも急にリサイクルショップ、ツタヤ、タリーズコーヒーなんかが固まった大型の店舗がありまして、私ね、そのお宝買い取り団というふうに書いてありますが、リサイクルショップ行くのが好きなので、こちらでまた結構長い時間買い物をしてというふうにしたんですけれども、そこからね、また北に上がりまして、本当にね、あちらこちらをふらふらとするような移動経路で、撮影の方進んでおりますけれども、またマンションの手前にカメラの北村が見られたりしまして。でですね、先ほど映像を冒頭でね、映した道路あるかと思うんですが、そちら一旦戻って、今度は逆向きに進んでいくという流れを撮りたいと思います。山屋だったりが見えておりますね。で、ちなみにですね、私、今、
映像右側に映っているホテル東広島ヒルズ西条って書いてありましたかね。そちらに泊まりまして、そこからね、撮影をスタートしたというふうになります。で、またそのホテルのところを逆向きに行った理由というのが、今映っている夢タウンの大型商業施設があるので、それを見に行ったためなんですね。で、その付近に中尾があったり、しばらく行きますとね、ズームしている先、また快活クラブが見えていたりして、さっきね、別のところにもあったのに、結構近くに2店舗もあるなという感じで、で、マンションの下にね、広島らしくお好み焼きのお店があって、で、これまた、夢タウンをね、先ほどと反対側から見ているという風になります。結構メインの建物とは別で飲食店が並んでおりまして、サイゼリアが目立っていますが、その横にもですね、弥生軒やミスドが並んでいるのが分かりましたね。で、その夢タウンのところからね、だいぶ駅に近いところになるんですが、ね、市街地北に進んでいっております。そうしますとですね、この東広島市西条地区の中でも特にまあ観光スポット的なね、印象的な景観が広がるところを写していきたいと思います。まあ煙突なんかがね、すごい何箇所も目立っていたりしますけれども、まあこの東広島市というのはね、江戸時代から続く酒造りの町ということで、かなり有名になっているんですよね。日本三大酒どころの一つみたいに言われることがあるようです。この西条という地区になるんですが、結構ね、高所高いところに位置する町になっておりまして、まあ海からもね、結構距離があるようなところなんですよね。あとは地下水にも恵まれていて、でその高所のね、気候だったり水だったりというのが酒造りに大変適したところになっていたようなんですよ。まあそういうことでね、お酒造りというのが大変盛んになっております。まあこんな風に観光客の方、外国の方も含めて多くいらっしゃいました。これ、だいぶ西条の駅から近いところになるんですけれどもね。私ね、チャンネルの割と初期の方で、この東広島市西条地区、特にこの西条ね、かなり土地が広いんですけれども、結構広範囲で、商業エリアを見て回りまして、ただその時ね、今映した観光エリアに行かなかったので、ぜひね、そちらも映してみてほしいという意見がありましたので、今回ね、取り上げたという形になりますね。で、これ駅前の通りから、今度西側にね、移ってきたんですけれども、ご覧のように結構ね、駅前らしく飲み屋街、歓楽街というのが連なっております。いや、すぐね、この駅前通りの東側ではお酒が作られていて、西側ではね、そのまさにお酒が提供されているという風になりますと、まあ、酒好きの方からしたらね、この状況、環境というのはね、たまらないんじゃないかなという風に思いますけれどもね。まあ、あと東広島市西条で特徴的な点と言いましたら、まあ、史跡なんかも多いようなところになるんですが、近代的都市開発も進んでおりまして、まあ、広島大学だったり、広島中央サイエンスパークなんかといったね、学園都市がこの市街地の南の方になるんですけれども、形成されましてね。そうしたところですとか、あとは山陽自動車道ですとか、山陽新幹線なんかのね、駅も実はありまして、まあ交通面でも強い街というのが、特色としていると思います。で、さっきのハローズのところにね、飲み屋のエリアを南に下って戻ってきました。ハローズの西側ですけれども、ドラッグストアのザグザグだったり、シャトレーゼ、天下一品なんかが並んでおりました。で、その南側にあります、国道486号、山陽ふるさと街道、さっきは東側に進んでリサイクルショップのところまで行きましたが、今度はこの国道を西側に進んでいきまして、ジケと呼ばれるエリアを目指していきたいと思います。この辺、ペットショップ、アミーゴ、あと服屋さんだったり、いきなりステーキなんかが立っておりますね。この国道片側一車線ということで、まあ、車の量がある
割にですね、道路が広くなくて、あまり交通の流れ良くないかなと思っていたら、道路を広げています、工事していますという案内がありましたね。で、しばらく行きますと、ラムーの格安のね、スーパーマーケットが建っておりまして、たくさんのお客さんで賑わっていました。その先にはコープとか薬のレディとかもありましたかね。で、ジムだったり、このようにマクドナルドのファストフード店が、国道の方を戻りますと、立ち並んでいて、洋服の青山なんかもありましたね。で、こんな風にだいぶ歩道の方も細くなってきたんですけれども、というかなくなってますね。はい、で、この歩道橋をね、ちょっと渡っていった先になるんですが、ハードオフのね、リサイクルショップがあって、私やはりこういうとこ寄るの好きなので、立ち寄りました。結構綺麗な店内でね、店内の撮影、そしてネット上での拡散が OK という風に書いてありましたので、このように、中の様子を映しているんですが、これはね、ホビー系ですね。ゲームだったり、フィギュアだったりというのも十分に売られていまして、いろんな方が楽しめそうな素敵な店舗になっていましたよね。で、飲食店だったりね、潰れたメガネ屋さんか何かかな。あと、春山の紳士服店がまたあったり、あと、お菓子屋さんですかね。さらに、ケンタッキーなんかも立っております。その奥にね、作業服店も見えておりまして、まあ今までね、西条地区なんか歩くときはもうあっちに行ったりこっちに行ったりという、まあ自分でもどこ歩いてるのかわけわかんないみたいな、ルートの辿り方していたんですが、この実家方面に向かうとなりますと、もう一本に伸びている国道をひたすら西に進んでいってるというね、大変わかりやすい移動の仕方になっております。で、丸亀製麺松屋と外食チェーンが、見られまして、で建設中のねパチンコ店か何かだったと思うんですけど、何か立っていましたね。でこちら側ですが、業務スーパーとあと周りにもいろいろ立っておりまして、まあある程度お店は見られるんですが、だいぶ落ち着いた景観となってきていますよね。まあクリニックだったりカラオケ店というのも並んでいるようで、まあこんな風に業務スーパーとあといろいろくっついていたという風にね、なりますけれども、で、そうしたところを越えていったら、本当だいぶ落ち着いた景観の中にトヨタのなんか施設が大変多く見られておりますが、その先、ご覧のように、まあマックスバリューを中心としたね、結構大きめな複合スーパーみたいな建物が見えているんですが、そこから北に行ったところに、実家というね、JR 山陽本線の駅がありましたので、こちらから東広島市を離れることにしました。もうちょっと西の方でね、八本松というエリアもあるんですが、また別の機会に歩きたいと思います。駅の中ね、このように立派な自転車専用通路みたいなのあって、なかなか珍しいなという感じでしたが、まあ、今回はなかなか散策の仕方が難しい東広島市西条から寺家まで移動をしました。ご視聴ありがとうございました。